点取り方おかしいぞ。清水監督が川口へマンツーマンの指導を始めた。日産時代には正確なキックで鳴らした監督の容赦ないシュートが川口の手をかすりもせず何度もゴールに突き刺さる。全身全霊をかけて必死にボールに食らいつく川口。しかしまた取れない。悔しい。自分自身に対する歯がゆさに思わず唇を噛む。こっちズブ入ってるでしょ。あれみんなこう踏み込んでる。でこう蹴ってる。だからちょっとかかってるからさ、ずいぶん遠くに見えない。ボールがずいぶん遠くに飛んでってるように見えるでしょ。サージちょっとかかってる。だからそこの瞬間打たれる瞬間ちょっと止まんなきゃ。これフリーで打ってるから。ほら、家入っちゃう、隅行ったら入っちゃうけど、止まった瞬間だったら、止まっとけば、だいたいこの辺の球、この辺の球絶対触れるんだ。その球触ってて自分の範囲を広げていかないと。な？ちゅうことだ。まあ、また、うん。蹴ってあげる。うん、蹴るのはお前、俺プロだから。届かないよってところでパッとこれに入ってくるからすごい入ってきちゃう。いや、入った。また時々ドーンですけど、うん、やっぱ若い人間は洗礼動けないんだねサッカーをやっていて初めて味わった厳しさ。プロの洗礼を受けたこの日の川口はただただ寡黙だった。自分自身に何かを言い聞かせるように帰りの支度をし、グラウンドを後にする川口。しかし、その後ろ姿に寂しさはない。そこが彼の枯れたるゆえんなのかもしれない。頑張れ川口。君のプロサッカー人生はまだ始まったばかりだ。